Okay, in pursuit of a phantom, go to the exorcist. I can't. I'm so bad. Oh my god. なあ、こそこそして何をする気なんだ？何もしないよ。ただここで待ってるだけ。はあ？まさか魔人の呪いとか本当に信じてるの？あんなものとっくになくなってるよ。あの二人を見たでしょ？一人は自分が呪いにかけられたと、もう一人は自分の友達が悪鬼になったと思い込んでる。それで二人とも人の話を聞き入れられない状態になってる。 True。 はあ、だから言ったの、一般人は何も知るべきじゃないって。こういうことで冷静さを失う人をたくさん見てきた。あの人たちを落ち着かせるためには、あの人たちが思い込んでいるものを見せてあげるしかない。鬼を信じてる人の目の前で鬼を退治する。子供をあやすのと同じ感じか。どうしていきなりそんなことを聞くんだ。それより、なんでみんなに本当のことを言わないんだ。そっちの方が気になるぞ。そんなの、真実を告げても事態が良くなる保証がないからに決まってるでしょ。 Oh my god, that's actually so true. In every other context, ever.教会に近づいた人を離れさせる。心理的な問題は心理的な手法で対処するのが一番。それもそうだな。じゃあ呪いのことはどういうんだ？夜叉の歴史って聞いたことある？その昔、彼らは魔人と激しく戦った。魔人は敗れたけど、恩差はずっと残り続けた。その恩差が疫病となり、人々を蝕んだ。人々はそれを魔人が下した呪いだと信じて疑わなかったの。たくさんの命が疫病によって奪われ、死んだ体を媒介に疫病はどんどん拡散していった。後になって人々はやっと疫病の拡散を阻止する方法を見つけたの。空気を浄化し、死骸を焼く。そして初めてそれを行ったのが、この往生堂の創始者なの。はあ。そうだったのか。うん。それから何年か経ち、疫病は完全に消滅した。同じような出来事を往生堂は何回も処理してきた。そのおかげで、リエユへの生と死の均衡を保ってきたの。ほう、OK。簡単に言えば、私たちは森人。人々を見守り、人じゃないものも見守る。へへ。Oh my god. だから、呪いは全部気のせいなの。もちろん、昔本当にあったことも一般人には絶対言わないけど。少しここで待ちましょう。後でこの地脈鎮石を使って、一芝居打つから。A while later. やっと来ましたか。ちょうど今、準備が終わったところですよ。見てください。これが邪を払う特殊な装置。あなたの体から呪いを吸い出し、具現化します。I probably should have made this night time. Now that I think about it. 危険は及ばないから安心してください。この旅人さんは、百戦錬磨の実力の持ち主だから。あ、そうだった、言うの忘れてた。まあ大丈夫でしょう。これで本当に解決するんですか？ Probably not. どうしよう、信じろ。あの人は性格こそ変わってるが、やるときはしっかりやる。ちょっと、変わってるなんて単語で私を語らないでよ。少なくとも天真爛漫で無邪気って言って。とりあえず早速始めましょう。心理装置を起動して。 Dude, the more I like listen to her lines, right, the more I appreciate her as a, like, dude, she changes from like that sort of happy-go-lucky type of voice and then to the serious and then to, oh my god, she's so talented, man.
make this night time first, I guess. 本当に呪いを具現化した。さようなら。Okay. Is that it? どう？呪いが払われた気がしませんか？I miss having these in my back, dude. します。これ以上にないすっきりした気持ちです。すごくすがすがしい。That is so, like, okay, sure, okay. ありがとうございました。それからそこの旅人さんも、あなたたちが助けてくれなければ、私は呪いで死んでいたでしょう。じゃあ、今ならもう行っていいですね。騙されましたなんですか？一般人にはわからないでしょうけど、これはただの地脈沈積で魔物を引き寄せるものなんです。あの魔物たちも呪いの具現化じゃなくて本物の魔物です。あれれ、おかしいですね。何もしてないのに具合が良くなるだなんて、なんででしょうね。まさか実は呪いにかけられてないってこと？ではどうして病気に？風邪をひいたか、食あたりか、はたまた心理的なものか。私的には最後のやつがよくある原因だと思いますよ。まさかそんなことが。こんな原因思いもしませんでした。とにかくありがとうございました。礼には及びませんよ。これからはそんなに疑心暗鬼にならないように。私も毎回こんな方法できませんから。人生とは短きもの。生きているうちに生を謳歌してください。その一言は少しモヤモヤしますが、では僕はこれで。ご迷惑をおかけしました。どうやらロー兄貴が原因じゃなかったんですね。少しホッとしました。しかしロー兄貴の行方がわからない以上、事態は変わっていません。一段落しましたし、引き続きロー兄貴を探しに行きませんか？その必要はないと思うよ。だってもう本人が来てるから。ロー兄貴？あのごめんなさい、お邪魔だったかな。あれがロー兄貴？なんで子供なんだ？幽霊だもの。当時の姿のままなのは当然だよ。True。ロー兄貴って名前とのギャップが大きすぎるんだけど。往生堂に連れて行こう。やるべきことがたくさん待ってる。 Okay。 予想外のことばっかで、おいらもうついていけないぞ。そこは私の想像通りだったね。前に言ったでしょ、この世に悪鬼なんてそういないって。彼は何かのきっかけで無謀の丘を離れ、そして何かが原因となり戻れなくなったんじゃないかな。なんかその説明無理やりすぎないか？実はそうなんだ。さすが私。僕はただ友達が元気かどうか気になったから理由校に来たんだ。悪いことやいたずらなんかしてないよ。人を驚かすなんてことも絶対にない。前に無謀の丘へ肝試しに来た人がいて、その人がリーウェイ校から来たのを聞いたから、その人の後をついて行ったんだ。あのかわいそうな落星だね。道理で誰かにまとわりつかれてる気がして悪夢を見てたわけね。僕気づかれてた？じゃないとあんなに怯えないでしょ。そうだぞ、フータオとモーが必死に探してたのに。実は僕リーウェイ校に来たことなかったから
道に迷っちゃってみんなのところにたどり着けなかったんだ。ああ、そういえばロー兄貴は小さい頃から方向音痴だったな。俺たちがいなきゃ自分で下山もできないくらいに。そんなしょうもない理由だったのかよ。幽霊は飛べるだろ。飛べば道が見つかったんじゃないか。こ、怖いんだ。高すぎて怖い。うんうん、そうだった。小さい頃山から下を見るのも怖がってたな。お前やっぱり全然変わってないな。 Okay, that is Okay, みよよ、 Okay。 人前に出ちゃダメだって知ってたんだけど、リーウェコーは人が多すぎるからどこかに隠れるしかなかったんだ。ただその時この地脈人石に引き寄せられてここに来たの。お前がアッキーになってなくてよかった。本当によかった。私の専門家としての判断を信じてって言ったでしょ。さてと、あとはこの迷子を無謀の丘に連れて行ったら全部解決だね。ですがさっきあいつは友達を見に来たと言ってました。多分俺だけじゃなくて正吾、キキ、宗氏の3人のことも。じゃあそれならロー兄貴の願いを叶えるために送別儀式でもやろっか。私とモーはロー兄貴を無謀の丘に連れて行くから、あなたは幼馴染の3人から自身を象徴するものをもらってきてちょうだい。みんな友達なんだし直接ここに呼べばいいじゃないか。それかロー兄貴を連れて行くとか。それはダメだよ、驚かせちゃう。一般人は関わらない方がいいって言ったでしょ。知らないことは知らないままでいいの。だから物をもらいに行くとき、このことがバレないように注意してね。本当にフータオが言ったやり方でいいのかな。でもまあその方がびっくりさせずに済みそうだもんな。こんにちは、オイラたちのことを覚えてるか。君たち悪いけど往生堂に厄介になることなんて本当にないんだ。ああ、僕とモーは幼馴染でよく遊んでたよ。でもなぜか彼は往生堂に入ったんだ。正直言ってあそこの同士は変わった人なのに。まあ彼には彼なりの理由があるんだろうけどさ。そうだ、ロー兄貴のことは彼から聞いてる？うん、全部聞いたぞ。じゃあさ、もし仮にロー兄貴に何か一つ物をあげられるとしたら、何を選ぶ？仮にだぞ、本当に渡せるなんてことはないからな。そうだね、僕だったら彼のために料理を作るかな。彼は辛いものが好きだったんだ。通常の何倍も辛いジョジョジーが大好物でね。そうだ、もし絶雲の唐辛子を持ってきてくれたら作ってあげるよ。小さい頃に食べてた味だからきっと喜ぶはずだ。わかった、少し待っててくれ。 OK。 絶雲の唐辛子はリーウェの至るところにある。No, we got it. We got it. これなら足りると思う。じゃあジョジョジーを作ってくるよ。君たちは他の人のところにも行くんでしょ。他の人のが終わったら僕も料理を渡すから。おお、わかったぞ。じゃあ後でな。あれ、どうして知ってるんだ。また君たちか。宝生堂の商売には興味ないと言ったはずだが。今回はモーからの紹介なんだ。お前たち友達だろ。
ああ、それは確かだが、そういえば最近往生堂に入ったと聞いたな。理由は大方察しがつく。俺たちの幼馴染だった老兄貴のことが原因だろうな。そう簡単に納得することはできないと分かってる。過去を忘れるっていうのは容易なことじゃない。それで君たちは老兄貴のことでここに来たのか？鋭いな。まだ何も言ってないのに。これでも商人なんでね、人の機敏に関しては敏感なんだ。皆は俺のことを鈍感だと言うが、この商売を続けているうちにそれも少しは改善できた。最初の頃はヘマばっかしてたがな。これを君たちにあげるよ。これは俺たちが小さい頃夢見てた豪華なおもちゃ箱だ。その頃は金がなくて買えなかったが、今は商売がうまくいってこういう箱を何十個だって買える。昔の夢も叶ったかな。これがお金持ちってやつか。俺にとってそれは思い出の象徴でもある。それを夢見ていたからこそ今の俺たちがあるんだ。そうだ、見たところ俺の次は正吾と宗氏のところに行くんだろう。うん、正吾にはもう会ったから今から宗氏のとこに行くところだ。おお、宗氏なら後で飛雲の丘の空中通路で会う予定だ。埠頭に向かう階段の上だな。俺は少し用事を済ませてから行く。Wait. Oh, okay. Ooh, luxurious toy box. Wait, did they change the layout? I'm pretty sure that was like sort of opened, right? There we go. Look at that. The window is like that. What the hell? Why did they change it?あれ、お前たちも来てたのか。一緒に集まって昔話をしてるんだ。僕たちの長年の習慣だよ。俺たちの故郷は災害のせいで崩落した。帰るところがもうないんだ。だから故郷の人がいるところを故郷だと思うようにしている。二人から聞いたわ。自身を象徴するものを探してるんでしょ。私は今リーウェコーの小刀職人をやっているの。私を象徴するものはその小刀くらいね。先日何個か高品質な不浄の石片を手に入れたの。それが不当の倉庫にあるわ。もう管理員に話は通してあるから、悪いけどそれを持ってきてくれないかしら。どうやら説明する必要もなかったみたいだな。早く持ってこようぜ。I mean, I still have a few. I still have a few shell lanterns if you want me to. No? Okay? No? Konnichiwa! Oira tachi, Soshi no kawari ni fujou no sekihen wo tori ni kita nda kedo. Ah, kiite ryo. Sude ni kiroku mo shite aru kara mondai nai. Dude, the fact that Paimon's literally the size of his arm.不浄の石片はあそこの箱の中だ。探してみてくれ。OK。ここじゃないな。他のところを見てみようぜ。ここじゃないな。他のところを見てみようぜ。宗氏が言ってたのはこれだな。これを持っていこう。
お疲れ様。やっぱり申し分ない品質だわ。少し待ってて、もう最後の仕上げに入れるから。よし、これでできたわ。消灯の中に私たち5人の名前を入れたわ。毎年行われる回答祭でも名前を入れた消灯を一つ用意してるのよ。I feel so bad for the people that did not take part in Lantern Rite or like wasn't able to because of the adventure rank requirement. If you guys don't know what I'm talking about, you need to at least be 35, adventure rank 35, and then have finished the Liyue Arc Quest or like the main story. この先どんなことが起ころうとも、たとえ歩む道をたがえようとも、この習慣が続く限り私たちは変わらない。ロー兄貴のことはこれ以上何も聞かないってさっき3人で相談して決めたんだ。もしそういう機会があるんなら俺たちは元気にやってると伝えてくれ。それから昔に言ったことはもう全部実現したっていうのもな。ありがとう。オイラたちがしっかり伝えるぞ。こんなにいい友達を持ってロー兄貴もきっと喜んでくれるな。全部揃ったから無謀の丘にいるフートーのところに行こう。 A perfect send off。 おう、戻ってきた。想定してたよりも早い。パイモン、バレてないよね。オイラ、そんなに信用できないか？ Yes。 冗談だよ。別に大丈夫。自分たちを象徴するものをくれたということは、多かれ少なかれ感づかれてるだろうし。でも幽霊や亡霊に関しては何が起きてもおかしくないの。彼らがそれ以上追求してこない理由はそこにあるのかもね。もし後々何かに付け狙われることになったら、その時は一線を越えることになる。生と死の境界を維持する、往生堂にとって一番重要な仕事だもの。普段よりも真面目になるよ。オイラたちはもう特例なのか？境界を越えても大丈夫なんだな。もちろん、あなたたちを巻き込んだ以上モーと同じように何も隠すつもりはないよ。これから行く場所で何を見ても何があっても驚かないでね。そこは生と死の境界にある場所だけど、ただの平凡な地。一つ特別なところを挙げるとすれば、人々に知られていないってところくらいかな。本当に本当に驚かないでよ。じゃないと後であなたたちの記憶を消さなきゃいけなくなるから。What I told you about her voice, man. Oh my god. 行こう。お互いのためにも肝に銘じておいてね。すごすぎるよマジで。なんか怖いな。でもここまで巻き込まれた以上、最後まで付き合おうぜ。Ooh, ooh, that looks cool. Hopefully, it's a bit like, you know, it's like, do you guys remember the Koshi story? Like the Tarta Childe story? Hopefully, the domain or like the place will be similar to that, because that place was actually detailed and like big. What is this? The most close place to death.でも伝説に謳われる地獄や冥府とかじゃない。ただ単に地脈が入り乱れているだけの場所だよ。深呼吸して私についてくれば大丈夫。送別儀式の会場はすぐそこだから。
My god, man, this place looks amazing. Okay, before we go, I want to say, excuse me? What the fuck is this? この模様、どこかで見たような。決められた位置に立つことで、完全な形を確認できるはずだよ。うん、前にやったのと同じだな。うそだろ。Yo, that took away a lot. What the hell? Six. Oh, okay. 30% of current HP. Holy shit, man. That's crazy. And that goes on for like a good amount of time. Ten ni mete. Nanagoshiki module. Hup.So there's a mark as well. Yahoo! Oh my god! Nanda, Udayaka, not to put it at night. Kyokai got Kyokai to Yobare Ryu. Sorewa, Koecha, I can I son Zaidaka. Nanti Yundake. It.儀式がこの流れで出てくる単語じゃない気がするんだけど。This is really cool. I got what I wanted. そういえば、冒険者協会の冒険者は物置が得意だよね。適切なものを適切な場所に置く。破壊とか元素反応とかでドカーンと。何かヒントを伝えようとしてるのか？Wait, I thought we were going. Okay. So what is this then? Oh, and then we need to put it in one of these. Wait, those are souls. Those are not sea lions, but like soul. Oh my god.Hey yo, Mihoyo man. Oh, exquisite. I almost didn't see that. My god, man.Okay, so more. Yosh, shuppatsu da! Yeah, atashi wa amaku minai de! Shuppatsu, shuppatsu! Ryo nara... Minna wa ore ga mamaru! Okay, let's see. Sayonara! 32k with no actual elemental reaction? That's really good though. Yahoo! Yahoo! Dude, this character is so fun, holy shit. Are there any more chests? No? Iko! Onaji mono mitai da na. Demo, chotto kazu ga chigau mitai da zo. Wakaranai na. Nawari toka, mae no hou wo shirabete miyou ze.Wait, we're actually gonna. What the hell is this? Oh my
god. Okay, before I continue, right? I have to applaud this specific domain. Oh my god. Knowing that they made this just reassures me that Genshin is going in the right direction. Because, I mean, let's be real here, right? Like, the sort of like, the version 1.0 domains are just really just linear without really anything, you know, going on. But this one, oh my god, you actually need to go down and like, swim. It's something small, it's something very minor, but holy man. I am really looking forward to more things like this, like more domains like this. This is crazy. Oh my god, dude. Are? Wait. Did I miss something? Did I miss something? ここはさっきと同じところじゃないか? I guess it is actually okay. どういうことだ? 俺たち本当に進んでるのか?ずっと元の場所に戻されてるみたいだ。さあ。Huda was not saying anything though. ずっと同じところに戻されてる。きっと、キダショーの仕業だ。そうじゃないよ。あなたたちの様子を見て安心した。やっぱり一般人じゃ中に入れないんだね。もしやお前分かってたのか。まあまあ、数が足りないなら何週か回れば足りるんじゃない。ずっと同じところに戻されてる。きっとキダショーの仕業だ。そうじゃないよ。あなたたちの様子を見て安心した。やっぱり一般人じゃ中に入れないんだね。もしやお前分かってたのか。まあまあ、数が足りないなら何週か回れば足りるんじゃない。So we can actually carry it without it despawning? Yeah, I think this is how you do it. Because she said that because it sort of respawns whenever we do it. So it makes sense that if we just bring one with us, it'll sort of spawn another one. You know? It makes sense. ずっと同じところに戻されてる。きっとキダショーの仕業だ。そうじゃないよ。あなたたちの様子を見て安心した。やっぱり一般人じゃ中に入れないんだね。もしやお前分かってたのか。まあまあ、数が足りないなら何週か回れば足りるんじゃない。 Well, I'm just gonna say that that was my first timeあのおかしな空間から抜け出せないかと思ったぞ。Yeah, definitely first time. Definitely first time. わざとそういう風にすることで、勝手に入ってきた人を驚かせて近づけさせないようにしているの。もう変なものは出てこないよな。うん。あとはここから飛び降りるだけ。はあ。
え、マジ、ま、マジで？マジでやんの？いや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 。行こう。大事だ。Why do I feel like there's like a hidden chest somewhere? Imagine if there's actually a hidden chest up there, right? Like somewhere around there, there's actually a hidden chest. That would be so sick. that would be so sick. Even if I didn't get it, that would be so sick. It feels.Not gonna lie, right? That drop sort of felt like Destiny. If you guys have played Destiny or seen any raids, that drop felt like Destiny. Or at least like one of those, you know, drops in Destiny raids. Yo! 送別儀式の会場へ私たちの目的地はもうすぐそこだよ。興奮してると思うからいつも通り話したり見たりしてて大丈夫。すぐにここがどうってことない場所っていうのがわかるから。 Oh my god. あなた方は客人？すみません、めったにお目にかかれないもので、フータオさんが連れてきた人たちみたいですので私も安心しました。この場所は何もなくおもてなしはできませんが、ランケイと申します。ここである人を待ち続けてもうどれくらい時間が経ったのかも分かりません。待つことは気が遠くなることですが、散歩をしたり他の人と話をしたりすれば少しは気が楽になります。待ち続ければ会えるのでしょうか、それとも会えないのでしょうか。もしあなたにも大切な人がいるのならここで待つなんてことはしない方がいいでしょう。Oh, I'm very sorry. Ooh, chest.また怪盗祭の時期か。いつの日か塔を見に行けたらいいな。塔がなくても願い事はできるよ。お母さんが教えてくれたの。大声で願いを言えば将来きっと叶うって。大声で？それは恥ずかしくない？誰かが先にやってみんなが続けばお前も恥ずかしくなくなる。そうだそうだ、ショーゴ先にやってよ。僕はいつの日か食べきれないほどのご飯とお菓子がある大きな料理屋を開く。毎日ジョジョジーが食べられるように。それだけかよ。笑うな。そっちはどうなんだよ。もちろんお金を稼ぐことさ。たくさん商売をしてたくさんお金を稼ぐ。お金があれば何でもできる。こんないいことはないだろう。そうだな、お金があればあの高いおもちゃ箱だって買えるんじゃないか。買うなんてもんじゃねえ。一人一個ずつ、いや一人何個でもだ。じゃあ父が大商人になったら私はお金を稼がなくてもいいってことね。いやいや、お金を稼ぐのは大変なんだ。俺だけに頼るなよ。私は大きな名称の塔を作りたい。小塔作りも学びたい。将来は最も腕の立つ職人になるの。そうだね。そうなったら林栄校に行かなくても小塔を飛ばせる。それでモーとロー兄貴は？僕は一番肝心なところで消えちゃったぞ。懐かしいな。あれが俺たち5人の揃った最後の怪盗祭だった。時間が経ってみんなこんなに大きくなったんだね。あの時言ってた願いは叶えられたかな。
3人に会ってきて、それぞれ自分を象徴するものをもらってきたぞ。ショーゴは料理人に、キキは大商人に、ソウシは小刀職人だ。そうなんだ。あの時言ってたことはずっと俺たちの心に残ってる。何が何でも叶えるという約束だ。とりあえずこの塔を飛ばそう。ちょっと空気を読んであげてよ。彼らが話してる間は遠くでそっと見守りましょう。This spot looks so good. Ah. 空気が読めないって、お前に一番言われたくないじゃん。そう？目的が達成できるなら、家庭なんてどうでもいいでしょ。前にも言ったけど、往生堂が最初に行ってたのは、葬儀じゃなくて、お医者さんみたいな仕事だった。魔人戦争の時期は死体の山、おびただしい数の霊、蔓延する疫病、すなわち死が私たち聖者の世界を蝕んでいた。その時に往生堂ができたの。弱々しい人間という身分で長い時をかけ死を追い返した。大きな代償を払ってきたみたいだな。それからまた長い年月が経ち、DU エコーは栄えた。人々は名誉とモラを追い求め、やがて狂気に達した人が死の遺産に触れた。魔人の残滓が人の世を壊したの。具体的なことは省くけど、それは生という自滅と死という終焉でもあった。それから、すごくすごく長い時を経て、やっと均衡が整い、境界を保てるようになったの。そのおかげで、あなたたちが見た今のリーユエコーがある。今の往生堂と、私もね。これは、以前の同志が好んで語ってたことだよ。彼らよりはうまく話せてると思うけど。True. どれだけ理解できてるかはあなたたち次第。私からしたら何も知らない方が楽だけどね。この時代は恵まれてるよ。生と死がこんなに平和に寄り添ってる。こんなの当たり前じゃないんだから。そろそろ時間だね。行こう。彼らを始まりと終わりの地へ送らないと。それってどこのことだ？私たちが初めて会った場所。適当につけた名前だから気にしないで。えい。どう兄貴、満足できたかな？もし何かのきっかけで悪鬼になったら、その時は容赦なく滅却するけど。しないしない。こんなにしてもらってもう大満足だよ。みんなが元気にやってるのが分かって本当によかった。お前たちにも感謝しないとな。ある意味俺の夢を叶えてくれたんだ。さっき言ったことはあなたも同じよ。もうもしまだこれ以上くよくよするようなら覚悟してちょうだい。いや、そんな笑いながら怖いこと言わないでくださいよ。じゃあ最後の最後にロー兄貴に一言言ってあげて。またな、ロー兄貴。違う違う、またなはダメ。言ってらっしゃいとかにしないと、またったら困るでしょ。True. 大丈夫、僕はそっと離れることにするよ。ごめんね、僕たち二人が言った夢だけは叶えられそうにない。気にするな、どうってことない。安心していけ。
みんなのことは忘れない。それじゃ。言っちまったな、はあ、なんだか人生の一大事を成し遂げたみたいで心が空っぽな感じだ。さっき言ってた二人の願いって？お互い家庭を築いたら家族みんなを連れて解凍祭を過ごす。だから俺はあいつらが羨ましいんだ。あいつらはもう夢を叶えたが、俺の夢はもう一生。そうだそうだ。それに誰だって死ぬ日はいつか来るものなんだから生きているうちにしっかり生きて、やるべきことをやってから会いたい人に会う。それもいいことだと思わない？ありがとうございます。とにかくもう無謀のお金は戻らないと思うから、しっかりと気持ちの整理をしなきゃな。それじゃあこの機会にどこか遊びに行ってきなよ。許可する。あ、もちろん今と同じく給料は出ないけど。待てよ、何か忘れてないか？お？教会に連れて行ったのは人探しを手伝うのも兼ねてたんだよ。その反応じゃ見つからなかったみたいだね。残念。惜しい惜しい。ファッキューな。いや、ちっとも惜しくない。私もあなたたちが見てないところで探してみたんだけど、残念ながら何も見つからなくて。これからも気には留めておくから、何か分かったらあなたに連絡する。適当に言ってるだけじゃないよな。えへへ、生きてる人を探すのは得意じゃないんだ。もし教会の向こうにいる人探しなら。縁起でもないこと言うなよ。安心して、その生きた人もしっかりと探してあげる。もういつになったら私の冗談に慣れてくれるの？私にも私なりの理由があるから。理由？今日私たちが行った場所で見てきたものは、聖者の世界に執念を持つ使者たちなの。でも私はそこで歴代の同志を見たことがない。一度往生堂の同志になることはきっと悔いの残らない正しいことなんだと思う。Oh my god! What is up with the pauses, man? I'm sorry. That is it. Well, that was quite the fan service, if I do say so myself. Not the usual fan service you might sort of, you know, think. But her voice is insane, and the combo with her and Paimon just going at each other is just, oh my god. Mihoyo man! Alright, I guess that's pretty much it for the episode. Hopefully you guys enjoyed the video. Thank you so much for watching. I really want to get her, man. That would be pretty cool. But hey, 13 days. I don't know if I'll get her or not. Hopefully I can. Maybe not. Who knows? Again, hopefully you guys enjoyed the video. Thank you so much for watching. It's been Sage, and I will see you guys.